見せてください。ちょっとうん。これメミメミメミ。じゃあ日本語ではセミでしょ。セミはどんな風に鳴くんですか？ミンですよね。韓国ではメミなんですけど、韓国ではメンですよ。メミだからそうよ、そう、メミだからメン。セミはミン。定時돼지。豚。で、日本の豚はどんな風に鳴く？ブー。そう。韓国の돼지はコル。かわいい。そう。ブー。いや違うんですよね。そんな聞こえるんじゃなくて、韓国では돼지はコルって言うんですよ。そのように聞こえるんですよ、私たちには。コル。私たちが聞いてもそう聞こえるのかな。日本の豚を聞いてもそう聞こえるんですか？そう、豚に会ったことがない。そうですよね。日本のセミもメって聞こえる？やっぱりそうですよ。自分がそう考えてるから。耳が。耳だね。やっぱりその私が個人日本に来て日本のセミの声を聞いたら、あ、やっぱりミン聞こえるんだなとかは考えられない。でも同じくメンと聞こえる。豚になってもらえたり。やっぱりそうですよね。その鹿児島は豚肉が有名で、よく聞いてみたらブー聞こえるかな。じゃあ犬は犬？普通ほら味も違うんだ。ワンモンと聞こえるかな。モン聞こえるかな。猫は？にゃー。そうですか。やっぱそうかもね。耳のこうあれで違うかも。そうなんだ。トッキうさぎ。トキは日本ではどんな風にこう飛ぶんですか？ぴょんぴょん。そうなんだ。韓国ではカンチョン。そう、カンチョン。ぴょん。そうなんだ。面白い。ケグリ。カエル。ケグリ。カエルはどんな風に？ゲロ。韓国があるからね。ケグリ。ゲロ。ゲカエルの歌が聞こえてくる。ゲロ。韓国ではケグリ乗れるランダ。子供が歌ってる。日本と韓国とはその動物の名前とその鳴き声も違う。